ショールームのためにね来ました。えらい結婚して、なんか今日眠たいから無理だな。眠たい、めっちゃ今日眠いです。だから無理です。今もいけ、照明見つけました。これ以上いかんのか、ちょっとどこか。今日もお疲れ様、 Thank you。 明日はじめましてしに行くんですけど、気をつけること、ピョーちゃんにマウントを取られすぎでビビらないようにすることだな。引っ越しね、眠いから無理ですね。めっちゃ眠い今日。今日なんかバリ眠いよな。あ、今日インスタ投稿しました。お宅の家で公園見ながらお酒飲んで、嬉しい、ハートありがとう。そう、今日の私服ね、好評でした。じゃじゃん、かわいいです。また来ます。今日もかわいいでしょ。あ、むっちゃ好き、ありがとう。今日一緒にストーリー撮りました。今日絶対ね、なんか一緒にストーリー撮りたいという目標があって地味におしりんさんとゆきさんと3人で撮れた。やった。あれ、おしりんさんめっちゃちっちゃいんですけど、いろいろ理由があるんだよ話したあと1ヶ月。え、結構もうあっという間じゃない？ここまで来た。うわ、神から決めてきた、ずる。ハートありがとう。純白のプリンセスです。レインボースターありがとう。メロリーダーとキョウちゃんの話してきた。嬉しい、仲良くなりたいって嬉しいんですけど、キョウカーもだからたくさん話しかけれるように頑張りたいなと思います。ハートありがとう。シャーシャー会いましたよ。あのシャーシャーとあやさんがちょうど2人でいて、だから京香と作で挟みに行きました。結婚して、お腹空いたから無理よ。ハートありがとう。乗り込んだって聞いた。そう、乗り込んだ。チュー、ハートありがとう。ぐいぐい行ってあげて。ちょ、頑張りますね。じゃあバラチュアイラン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 ラインボスター、ありがとう。アーカイブ今日で見ます。そうだから今日ね、新幹線で見てた昇格発表。うわ、ミスった。昇格発表からのあの仲間の歌がめっちゃ好きなのに、昇格発表だけ見てた。生誕祭当たるか心配で、まだ申し込んでない。絶対当たるから申し込んで、みんなほんまに申し込んでください。同じ関東にいると思うと元気出るね。嬉しい。ハートありがとう。いろんなことの中ストーリー調理し、そういっぱい撮りました。レインボースターじゃない、サイリウムありがとう。今日もありがとうね、むっちゃ好き、ありがとう。イケメンアンズにギューされてる気持ち見納めですよ。話題の昇格後のダッシュも見納めです。見てください。今日のインスタどうでしたか？今日は服がめっちゃお気に入り。あとすごくね、あの片付けないことがあって、あ、結婚してってお腹空いたから無理ですね。今日はキョウちゃんが関東にいるからいつも以上に元気、そういうことです。かわちいね。そう、片付けないことがあって、明日のあの服装のテーマがテーマパークデートコーデで、実際自分がテーマパークに行くときこういう服装したいなっていう感じの服装を選んだんですけど、テーマパークデートコーデやからユニバのキティさんのカチューシャつけようと思ってたのに思いっきり忘れてて、マジで悔しい、最悪な気分です。まあ、だけどキティちゃんのカチューシャがあったら、まあ、ヘアアレンジ限られてくる。例えばポニーテールとかしにくいから、まああの
ポジティブに捉えたいと思います。あとあのカチューシャ一日中さあのつけてたら頭痛くなるからっていう必死な言い訳しときます。ごめんなちゃい。あと10ありがとう。あとありがとう。キョピのおかげでキッズめっちゃ楽しくなった。ありがとう。嬉しい。ちょっといつかガチ着ていこうでしますね。悔しい。キョウちゃんかわいいマジでって真剣になってた。嬉しい。また一緒に連れてきてね。え、そうカチューシャさ結構きつくて一日中つけてると結構痛くなる。ディズニーでマリーちゃんのカチューシャつけ、あ、ピン、え、ピンあんの？ハート、はい、ありがとう。きょうちゃん帰った明日も頑張れる、頑張ってね。また早く会おうな。特権買った？待ってるね、みんな。6月も待ってます。ハート、ありがとう。イヤリングも結構痛いよな。ピンあるんや。え、ディズニー行きたい。めっちゃ超ディズニー行きたい。てかなんか今日めっちゃ巻き取れてんけど悔しい。ハーフツインしました。8じゃあ56はなんだっけカチューシャつけてて、89がピンつけてた。これハーフツインしてました。きょうちゃんがわからないよって叫びながら釣りしてるとこ見てる。あれほんまおもろい。わからないよとか言っときながらさ、話聞いてなかった自分が悪いマジで。あの時ほんまに船酔いしすぎて全然話聞かれへんくてさ、でいざやってみてくださいって言われて、えわからないよってなってた。自分が悪いです。ランドとシーどっちが好き？Cなんかでもランドの方がディズニー感があるから好きやけど、でも C の方はインディ・ジョーンズがあるから好き。でインディ・ジョーンズ世界一好きなんやけど、あれ世界一おもろいと思います。乗り物界の中で。ミラボーありがとう。10レブレットありがとう。え、そうめっちゃ船酔いした。やばかった。お花ありがとう。え、プーさん大好き。プーさんのハニーハントやばいでしょ。しゃべるカメね。クラッシュ。インディージョーンズおもろすぎるって。結婚して。眠たいから無理よ。眠たいしお腹空いたから無理ですね。え、ポップコーン甘、ま、うん、普通味派。ディズニー行きたい。ありがとうございます。あ、今日ツイッターにもあげたんですけど、みかん前 TV みかんの剥き方のあの応募が明日の9時までなので気をつけてください。もうみんな応募しました？楽しみですね。あれ出れるの嬉しいです。超世代と超超世代がなんかバトル。通知見て元気出ました。あ、嬉しい。あ、通知行くんや。いいね。あ、そうか、自分のやつやからか。あれ結構今日夜中にいいの押したりしてるからさ、夜中に来てる可能性あるな。生誕は23時59。え、生誕も明日まで？早っ。研究生表記自分で変える。え、自分で触りたくないねんけど、これどうしたらいいの？ちょっと今できないな。ででで
俺とクラジオ最強でした。動画も楽しみにしててください。かわいいバラありがとう。SNS 強化も嬉しい。毎日幸せです。今日のキョウちゃんかわいいでしょ。そう、インスタ毎日投稿してる。明日はどうかな。ハートありがとう。当たるって言ってくれたからショールーム終わったら申し込む。絶対申し込んで、みんな生誕祭絶対に来てほしい。まさかまだ申し込んでない人いないよな。インスタの投稿頻度高いの本当に嬉しい。毎日投稿してますよ。普通にね、インスタめっちゃ大好きやから毎日あげたいと思う。明日お話できるの楽しみだね。あとありがとう。インスタのタピオカ、そう、梅田です。生誕絶対に休めない日。悲しい。生誕祭優先します。素敵。なんか今めっちゃ卵焼き食べたい気分。だって生誕祭って年に一度しかない大事な日ですよ、みんな。しかも昇格して初めて大好きな人に見守られながらする初めての生誕祭です。感慨深い。次の生誕祭は K2 でしたいなって思ってたら本当に叶いました。幸せです。本当に幸せでたまらん。ハートありがとう。今年の生誕楽しみだね。きょうちゃんが豆のおかげで毎日元気もらえてる。きょうちゃん豆？きょうが今年の目標結構豆になることやねんけど、豆になることなんですけど、豆になれてる。シャシャンとユキさんが一緒に生誕祭出るの嬉しいんですよね。よかった。ほんまにおらんかったらどうしようかと思ってた。明日何にしようか。髪型暑かったし長距離移動もしたのに頑張って偉いでしょ。今日移動中ずっとハリーポッター見ようと思ってたのに見れんかった。なんか一瞬やった。めっちゃゆきさん出演する日なのが嬉しい。そうなんよ。ゆきさんがおらんかったらどうしようかと思っててずっと心配してた。ゆきさんに言った、ゆきちゃんの生誕祭なんだよどうしようって言ったけど無事いました。嬉しいくんだ。疲れちゃう。ショールーム毎日してて尊敬。嬉しい。ちょっと頑張りますね、これからも。なるべく頑張る。幕張周辺人多すぎてえぐいらしい。そうなん、なんでなんでですか。みんな京華に会いに来るん。人混み苦手。気をつけてほんまに。結婚してお腹空いたけどちょっと落ち着いたから無理。ありがとう。6月15来てけろ。あ、むっちゃ好き。ありがとう。むっちゃ好き。あ、イベントが重なってるんや。野球？野球？って何？なんで？どこで？幕張？幕張って野球できんの？球場が近くにあるってことかな。ティー、ありがとう。AKB さんもある。
今日さめっちゃみんな楽屋にいてて羨ましかった。今日がなんか時間なんかなくて無理だったんですよね。悲しかったな。結構業界他の48グループ詳しいんですよ。インスタでよく見てます。推しメンたくさんいます。マリンスタジオ、へえ。今日も可愛いでしょ。推しメンは平田由紀さんです。17期生ずっと大好き。めっちゃ可愛くて、ゆきさんお疲れみたいなか癒してあげて、いっぱい癒します。京香が癒せることならば京香が、京香もゆきさんを癒す力欲しいな。悔しい、かたじけない、情けないですね。こんな自分が癒す力もないんだ自分には。情けないぜ、かたじけない。結婚して眠いから無理です。お顔めっちゃ可愛いですよね。インスタも大好き。お疲れちゃう。ね、怖いの何？ちゅありがとう。もう片付けないってどういう意味かあんまり分かってない。分かんない。あ、じゃあランキング見ます。13位寝てる人。12位メガネくん、11位アニバーサリー、10位猫ちゃん、9位衣装着てる子、8位いちごちゃん、7位ハンバーガー、6位うさぎさん、5位きょうちゃん、4位きょうちゃん、3位豆しば、2位き、1位きょうちゃんでした。ありがとうございました。バイバイ。めっちゃ今さまつげがなくて、めっちゃまつげ短くなってて悔しすぎるんですけど、明日も元気に頑張りたいと思います。バイバイみんな、おやすみなさい。おやすみくん、明日もよろしく。バイバイ、おやすみなさい。明日も待ってますね。インスタいいね押してください。バイバイ。